いい感じ。さっきのアップがこっちで、今これに3つのプレートで取り付けますね。これがちょっと何キロかわかんないけど、よいしょ。これでちょっとメインセットやります。まあなんかあんまり今日は何キロで何回って決めずに、まあせっかくの機会なんであんまりこういう形でのトレーニングしないので、ちょっと様子を見ながら追い込んでいくっていう形にします。次こいつでいきます。1セット目、よし。何回ぐらい？まあ、こんな感じで、たまにジムとかに行くともう何キロって重りが決まってるじゃないですか。まあ、ただもうこういう風にダンベルで何回とか何レップ決めずにやって、まあなんかどのぐらいできるかってこう挑戦するスタイルも悪くはないですよ。結構効いてきた。セット目、セット今度ちょっと違う。ダンベルのフロントです。次が、チューブ、三角筋チューブのサイドレイス。8キロ。ちょっともう一回。
うわうわ、若干うわ、いいね。粉飴が入ってるんですけど、これをね、なくなってきたら入れていく。トレチューをね、しっかり炭水化物を、あれ蓋がない、取るようにしてますよ。蓋がついた、飲んでますよ。つくダンベル変えます。14キロぐらい、ちょっと体振ってチーティングで重いね。もうちょっと重いね、若干。こういうのをやるときに重いのでやってるんですけど、今のちょっとだけ持ち手を親指側に詰めることで重心が小指に来るんですよ。で、小指でしっかり握れるんで、僕はそうやってます。で、人差し指あんまり力まずに小指で握る。で、親指も握り込まずにちょっと流してあげて、こういう感じのグリップで持つと小指でしっかり握れるんで、うまくこっちでも使える。で、あと1個だけ、手首はちょっと内に入れながらやってあげると負荷が肩に乗るんですよね。あんま手首がこう反ってくると僧帽筋っていってちょっと違う筋肉にくるんで、ちょっと釣りながら。やばい、さっきよりフットをね、雨止まらんやん。肩張った、パンパンだ。はい、ということで、今日の、肩のトレーニングが終わりました。結構いいトレーニングができました。リアサイドも張ってきてますね。はい、こんな感じで、今日は、台風の、中で、せっかくなので、マイジムでトレーニングしたんですけど、いつものメニューではないんですけど、このシチュエーションだったら、どういうトレーニングをやるかっていう、メニューだったり雰囲気を、お見せできたと思います。すごい時短で1時間ないぐらいで、追い込めたので、本当に時間がない方とかは、肩トレの参考にぜひこのトレーニングをやってみてください。今台風の日に撮ってるんですけど、すごい風もかなり今夜ぐらいから強くなるみたいなので、気をつけてください。ぜひ、できることはやって、窓ガラスの近くに行かないとか、カーテンを閉めるとか、できる対策は、ぜひ皆さん、気をつけて、対策をするようにぜひ、お願いします。僕も今都内なので、今日は、プロテインを飲んでちょっとゆっくり
この動画を編集しようと思います。まあ、そんな感じで、皆さん今日の動画少しでも、楽しんでいただけたら、LIKE ボタンと、チャンネル登録ぜひお願いします。次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。May change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through.